皆さんこんにちは、バズサイエンのバズちゃんです。皆さんお元気ですか？今日も畑花壇行きましょう。お外はね、太陽が輝いて綺麗な空です。こんな時はね、外へ出てね、太陽の光を浴びるといいですよ。心も爽やか、体も軽々、いいですよね。ところで今日はマリーゴールドの鉢上げです。ちょうど20日前ぐらいにね、トレーに種をまいていたんですよね。その苗がね、しっかりね、できてきました。いい感じで育ってきましたのでね、バッチリ鉢上げをしますよ。今出ている画像はね、去年の夏、第二菜園北畑のね、一角を花壇にして植え付けたお花たち。奥の方がね、千日紅で、手前がね、マリーゴールド。どちらもね、夏の花壇をね、色づかせてくれるいい花ですよ。寮に育ててたらね、ずっと6月ぐらいからね、11月ぐらいまで、初冬の霜がね、降りる時までね、ずっと楽しめますよ。長持ちさせるにはね、やはりね、お世話が大切です。枯れた花をね、まめにね、摘んでいく花柄摘みですよね。こういうのをやっていくとね、大丈夫。またね、大きくなりすぎたらね、いい時期に切り戻しをする。するとまたね、若返ってね、花がね、楽しめます。特にあの10月ぐらいのね、秋の光線の中でのね、お花の色は鮮やかですよね。花色としてはね、やはり10月が一番綺麗かな。さーて、これがね、トレイに巻いたマリーゴールド、バレンシアです。オレンジ色なんですよ。綺麗な色してますよ。オレンジ、私の好きな色ですよね。こんな感じです。もみ殻スペシャルでね、巻いています。まあ、発芽率はどれぐらいかな、これだったら75から80というところでしょうか。葉っぱもね、青々として、また茎もね、赤みがかかってまっすぐ伸びています。結構いい苗になってますね。バッチリです。今年の夏もね、楽しめそうです。この苗をね、トレイから外して箱に入れてね、これから鉢上げしていきます。このトレイから外すときにね、あまり乾きすぎるとね、なかなか外れないといって、水をかけすぎるとね、これまた根鉢がね、柔らかくなって土が取れてしまうということで、まあ、よーく状況を見ながらね、外していってほしいと思います。
一輪車にね、このバドスペシャルバイド、マサズジとね、タイヒをね、ブレンドさせて、もみ殻も少し入れたね、スペシャルバイドです。これを使って鉢上げをしていきます。これは3号ポット直径9センチのやつです。その底にね、ちょっと土を入れて、今トレイから外した苗をね乗せて、その周りを土に入れて固めていきます。これちょっとね、画像のスピードをね遅くしてますので、わかりやすくしてます。本当はねもっと早いんですよ。テキパキテキパキとね立ち上げしていきます。早くしないとね日が暮れてしまいますからね。はーい、こんな感じ、いい苗ができましたよ。マリーゴールドはねコンパニオンプラントとしてもいいですよね。野菜につく線虫や青虫などを、ね、遠ざけてくれます。花も楽しめ、野菜も楽しめるコンパニオンプラント、マリーゴールドです。皆さんもぜひね、育ててください。夏の花、マリーゴールドが輝く花壇はいいですよ。夏の花、マリーゴールドをね、皆さん一緒に楽しみましょう。今日は最後まで聞いていただいてありがとうございました。バド菜園のバドちゃんでした。またお会いしましょう。バイバイ。